在墙面上。で、最も最大の特徴であるマジックタッチですね。こちらの私の指を使ってこちらの画面を直接触ることができる。これが最大の特徴です。刚刚我们有讲到说两大特征的其中一个就是这个魔法般的触控 Magic Touch， 所以你看它就的意思就是说你可以用你一根手指头非常轻松而且很顺畅的来操作我们的界面。非常にスムーズにコントロールすることができます。你可以看到它在操控的时候都是非常流畅的。はい。で我々はこの商品を使って家庭の中ファミリーに新しいコミュニケーションの場所を作りたいと考えています。那我们开发这个产品最大的目的就是希望借由这个东西让我们在每一个家庭里面大家可以有一个新的沟通的空间。家族がみんな見る場所に時計であったり天気であったりこういうインフォメーションを表示するところからスタートします。比方说一个家庭里面可能有一些空间是家里的每一个人你都一定会去看到的。那在这个空间里面我们就像这里有时间然后有天气等等这些大家都需要的这些资讯我们就让大家都可以在这里看得到。そしてお父さんやお母さんと子供がコミュニケーションするためにメッセージを残すことができる。那有时候如果这个家里面的这个爸爸妈妈跟小孩子之间他们想要留一些 message 给对方，我们就准备了像这样子的一个留言板的这个功能。書いたメッセージを画面にそのまま残して、家族の間のコミュニケーションに使うことができます。对，你把你自己写的东西可以像这样子哦，就留在这个大的版面上，家里每一个人都可以留下自己要给其他人的写的这个话。またこれを使って、おじいちゃんおばあちゃんの家と一緒につないでビデオチャットのような使い方もできると考えています。那我们也可以利用这个机器呢，来跟没有住在一起的，像是这个爷爷奶奶住的比较远的家人呢，进行视讯的通话。ここにウェブカメラ、カメラがついておりますので、カメラを使ってこのようなコミュニケーション、遠隔地とのコミュニケーションをすることもできます。在我们的机器上面，它装有这个 web camera， 所以说如果你有些家人没有跟你住在一起，我们可以借由这个方式，看到彼此的脸。そしてこの Xperia Touch は OS に Android 7.0 を採用しております。那我们里面采用的系统是 Android 7.0。Google Android Play からインストールしたアプリケーション、非常に多くのアプリケーションをこちらにインストールすることが使用することができます。所以如果你是在这个Android Play 的里面哦，商店里面可以下载到的这个应用程式，它有很多很多都是对应到我们这个 Touch 的。家族で使う、一番我々がティピカルなアプリケーションだと考えているのはゲームです。那我们觉得这种合家一起使用、全家大小一起使用的最典型的很好的例子就是游戏。このようにゲームをテーブルの上で大きい画面で楽しむことができます。你就可以跟你的家人哦一起在这个桌面很大的一个屏幕上面呢，全家人一起来玩。1本の指だけでなく最大10本の指まで対応しますので2人の腕2人それぞれで楽しむことが家族みんなで楽しむことができます。我们刚刚说到它最多可以对应到10个触控点，所以呢不止一个人玩，你可以跟很多的家人两个人三个人一起来玩。その他再看另外的应用程式。はい、10本の指を使って楽しむということで、例えばピアノですね。比方说像钢琴，我们有10个手指头，我们就可以来弹钢琴。まあマジックです。这就是一个 magic。こちらのテーブルはそれぞれしてテーブルと壁に映すデモンストレーションでした。続いてあちらにこのエクスペラタッチを使って一つのデザインの提案を作ってきてます。こちらをご紹介します。我们在这个地方看到的是投影在桌面跟投影在墙壁上面的两个用法。那接下来我们要请大家移驾到右边，我们那边呢也用三台这个机器把它串联起来。那应该说用三。这个，赶快收 mobile website 的，喜欢提到吧。